7分でわかる有岡城の戦い。2、10月下旬、三木城攻めをしていた黒田官兵衛は、村重説得のために単身で有岡城に向かいます。ところが説得は失敗し、官兵衛は囚われの身になってしまいました。官兵衛は約1年間、有岡城で幽閉されることになります。官兵衛が音信不通になったことを受けて、信長は官兵衛が村重側についたと判断してしまいます。11月9日、ついに信長は有岡城に向かいます。織田信忠、織田信勝、織田信孝、前田利家、さっさ成政など名だたる将を含めた約3万の軍勢です。早急に有岡城を攻略したい信長は、謀略を巡らせることにします。